車大変お疲れ様でした。あと3分で終点の秋田でございます。あと3分で終点の秋田です。列車から今3分遅れで大杉の駅を発車しております。東芝ホーム4番線左側です。東芝ホーム4番線左側です。降りの際には、どなた様も忘れ物ないようにご注意いただきます。秋田からの連絡列車ご案内いたしますと、青森行き急行普通2号ご利用の方は、1番線から16時54分の連絡です。青森行き急行普通2号は1番線でございます。16時54分の発車です。その後、東の城方面、大館行き普通列車は4番線から17時41分の連絡です。およそ1時間の待ち合わせ時間がございます。仙台行き急行北谷3号、仙台行き急行北谷3号は5番線から17時25分、5番線から17時25分の連絡です。50分ほど待って連絡です。その後、林内行き普通列車、上り方面、林内行き普通列車は6番線から17時43分でございます。ただ、船橋方面の小田行きは2番線から16時38分の連絡です。この列車を覚えておりますので、駅放送案内をお確かめください。この列車3分ほど覚えておりますので、16時38分の小田行きは駅放送案内をお確かめください。その後の船橋方面小田行きは4番線から17時23分の連絡です。ご了承お疲れ様でした。まもなく終点の秋田です。どうぞ忘れ物ないよう、もう一度出回りたいとお確かめください。皆さん、まもなく終点の秋田です。温泉ご利用の方は2番線へお急ぎください。16時38分の列車が待ち合わせ中でございます。温泉ご利用の方は2番線へお急ぎください。すぐ連絡いたします。